しぶりだね、たくや。私のこと覚えてる？え？リコって、あのリコ？同じ大学だった？そうだよ。よかった。覚えててくれたんだ。たくやの彼女だった、リコだよ。ちょっと待ってくれよ。なんで今更連絡なんか？っていうか、誰から LINE 聞いたんだよ。この間、大学時代のサークル仲間とね、久しぶりに集まる機会があったんだけど、その時に拓也の話になって、久しぶりに話したいなって思ったの。 LINE もその時に聞いたんだ。なるほどね。で、何の用？ひどいな、そんな言い方ないじゃん。せっかく久しぶりに元彼女と話せるのに、嬉しいとかないの？まあ、いい別れ方した彼女だったら久しぶりに話せて嬉しいって思うかもしれないけど、お前との別れ方は最悪だったからな。もう関わることもないと思ってたよ。そんなことないでしょ。お互いまだ若かったしさ。あの時は喧嘩ばかりみたいになっちゃったけど、でも私ずっと後悔してたんだよ。そうだったんだ。あ、喧嘩別れっていうよりも誰かさんが勝手に別れるの一点張りで、こっちの話も聞かず別れたって感じだけどな。だからごめんって。あの時のことは私が悪かったし、今でも反省してるの。はいはい、反省してるのは分かったよ。で、まだなんかあるの？私ね、ちゃんと謝りたかったの。あの時本当に私どうかしてて、タクヤの気持ちも考えずにわがまま言って、本当に申し訳ないことしたなって。いいよ、もうそんな昔のこと。それにリコにもよく言われてたしな、勉強ばっかりしててつまんないって。それは違うの、本心で言ってたわけじゃないっていうか、私ね、寂しかったな。他のカップルは出かけてたりするのに、タクヤはいつも試験の勉強してたでしょ。だから構って欲しかっただけなの。そっか、それはごめん。でもあらかじめ言ってたよな、リコに告白された時に、どうしても医者になりたいから勉強を優先したいって。それでもいいから付き合ってって言ってきたのはリコの方だろ。そうだけどさ、でもあんなに忙しいなんて思ってなかったんだもん。医者になるための勉強があんなに大変なんて、少しでもいいから私に構って欲しかったの。あのさ、そんなに言われるほどだったか？リコがどうしてもって言うから、月に1回は遠出もしてた。記念日とかイベントごとも毎回忘れなかった。これ以上どうしろって言うんだよ。私は本当は毎日会いたかった。でもタクヤ忙しそうだったから、そうしてるうちに気持ちが冷めちゃうの。よく言うよ、ほんと。俺がバイトの日とか勉強してる日に他の男と一緒にいただろ。あ、ちょっと待って、何の話？私知らないけど。いいよ、とぼけなくて。自分でも確認したことあるし、他の友達に聞いたこともあったしな。それなのによくそんなこと言えるよな。違うの、あれは別に浮気とかじゃなくて、ちょっと遊んでただけ。腕組んで歩いてたり、ホテル行ったりしてたくせに。ホテルの清掃員でバイトしてた友達が教えてくれたんだ、リコが別の男と来てたってな。え、嘘。でもそんな何回もしたわけじゃないよ。ちょっと軽いノリでっていうかさ、タクヤがバイトとか勉強終わるまでの暇つぶし的な。だからタクヤが思ってるようなことはないから、私が好きなのは嫌だったんだよ。世間ではそういうのを浮気って言うんだけどね。まあいいよ、昔のことだし。もういい？俺も忙しいんだけど。待って、タクヤ本当にお医者さんになったんだってね。すごいね、ちゃんと夢叶えてて。まあ、あんだけ勉強したからな。彼女に浮気される程度には勉強してたし、これで国家試験落ちたら恥ずかしいだろ。そんな言い方しなくてもいいじゃん。本当タクヤって意地悪だよね。昔から医者になるのが夢だったからな。そのためにいろいろ努力してきたし、今となっては頑張ってよかったなって思ってるよ。すごいな、タクヤは。まさか本当にお医者さんになっちゃうなんて、あの時の私は思ってもみなかったよ。だろうな、俺が勉強してて自分が構ってもらえないからって。
どうせ医者なんて無理なんだから諦めなよとか、時間の無駄だからやめなよとか、散々好き勝手言ってきたもんな。いや、それは違うの。あれは本心じゃなくてね、逆に拓也をやる気にさせたかったっていうか、私にバカにされることによって絶対医者になってやるって思わせたかったっていうか、とにかく拓也のことを思って言ってただけなの。そうだったんだ。まあでもその効果はあったよ。お前のこと見返してやるって思って頑張った部分も少なからずあったからな。見返すってひどい。私は純粋に応援してただけなのに。今日だってね、ちゃんと話したいことがあったんだよ。話したいこと？今さら何話すんだよ。あのね、もしよかったらなんだけど、私たちもう一度やり直さない？はい？何の冗談ですか？冗談なんかじゃないよ。私は本気で考えてたの。もし拓也が医者になるって夢を叶えたら、もう一度付き合ってもいいなって。どういうこと？浮気して一方的に俺のこと振って別れたくせに、医者になったからもう一度付き合ってもいい？バカじゃないの？なんでそんなこと言うの？私本気で考えてきたのに。拓也だって私と離れて寂しかったでしょ。だからもう一度付き合おう。普通に無理だから。俺も未練も何もないし、今は仕事忙しくてそういうこと考えてない。それに仮に気持ちに余裕ができたとしても、お前と付き合うのだけは絶対にないから。そんな、私せっかく拓也と付き合えると思って仕事も辞めたんだよ。私のこと養ったよ。何言ってんだ。俺は何も言ってないし、関係を戻す気もない。養う気なんてこれっぽっちもないから。悪いけど、もう連絡してこないで。それじゃ。ちょっと拓也、ねえ待ってよ。ちょっと拓也、電話出て。なんなんだよ、しつこいな。こっちは仕事中なんだけど。今病院だし電話なんか出れないから。だったら言うけどね、あんたのせいで彼氏に振られたの。同棲していた家も追い出されて、行くところないの。どうにかしてよ。は？状況が理解できないんだけど。彼氏って何？彼氏いたわけ？いたわよ。同棲までしてた彼氏だったのに、拓也と LINE のやりとり見られて同棲してた家追い出されたの。拓也のせいだから責任取って。いやいや、ちょっと待って、なんで俺のせいなわけ？っていうか、そもそもさ、俺にもう一度やり直そうとか言ったくせに、彼氏いたことにドン引きなんだけど。そんなこと今どうでもいいでしょ。とにかく今大変なの。実家とは絶縁中だし、彼氏にはもう終わりって言われたし、行く場所がないの。責任取って。俺が責任取る義務ないよね。そもそも自分で招いた結果だろうし、俺は何言われようと助けないし、どうにかしてあげようなんてみじんも思わないよ。ひどい、ほんと変わらないね、昔から冷たい男。だから私に浮気されるのよ。なあ、やっぱり浮気だったんだ。今日はあっさり認めるんだね。だったらなおさらもう関わりたくないし、できれば話したくもないんだけど。うるさい、誰のせいでこうなったと思ってるの。私は拓也と復縁してそのまま結婚して玉の輿に乗る予定だったの。だから仕事だって辞めてきたのに、これからどうしようっていうのよ。さあ、それくらい自分で考えてくれる？俺からしてみれば復縁する予定なんかなかったし、結婚して養う予定もゼロだから。私の話聞いてた？行くところがないんだって。どうしても復縁しないって言うんだったらお金よこしなさい。結局俺の金目当てってことがよーくわかったよ。ほんと大学時代に別れといてよかった。何余計なこと言ってるの。いいからお金を渡して。断るなら拓也の病院まで取りに行くけど。わかるならどうぞ。まあ来たところで警察呼ぶし、なんなら頭の検査でもしてあげるから遠慮なくどうぞ。警察というワードによっぽどビビったのか、その後リコから返信が来ることはありませんでした。半年後、大学の同期の集まりがあった際に聞いた話なのですが、
あれからリコは仕事もせず男の家を転々としているんだとか。その話を聞いて全く反省していないことが分かり、別れておいて正解だったなと心の底から安心しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画がスカッとした方は高評価ボタンを、それ以外の方は下のコメント欄でご意見をお聞かせください。チャンネル登録もよろしくお願いします。あなたの評価やコメントが今後の励みになります。また他にもあなたをスカッとさせられる動画がたくさんありますので、当チャンネル内の動画をぜひご覧になってくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。緑のネタ帳でした。